上松浩司の恋愛オブス Now on Air。 皆さん、もうすっかり桜の季節です。春といえばお仕事に恋愛に、お引越しとかする方もいるかもしれませんね。新しい職場に移られた方、就職された方、もういろんな方がいると思います。でもいずれにしても新しい季節です。いかがお過ごしですか？今回も早速行ってみますね。今回のお悩みはトミーさん、37歳の方のお悩みです。色恋から遠ざかっているので、何からアドバイスいただけばよいやら。まずは色恋という表現からアドバイスしたいと思います。これはね、昭和の飲み屋のママぐらい色恋だなんて、はしたない。今時は色恋じゃなくて、ラブとかそんな風に言った方がいいんじゃないでしょうかね。こんなところからちょっと直した方がいいと思いますよ。自分に自信が持てず、気になる人ができても積極的になれず、仲良くなれません。まずはこの性格を改善しようと思いますが、気の持ち方と容姿をどのように変えていけばよいのか分かりませんというお悩みのこのトミーさんです。37歳っていうお年頃なので、そんなにこうね、恋愛に積極的になりすぎてもどうなのかなとは思いますよ。心の中ではね、積極性は大事です。でもそんなにこうね、ガツガツしているように人から見られると、意味はなくなっちゃいますよね。そうです。でも気の持ち方と容姿をどのように変えていけばよいのか分かりませんとあるので、まずは気の持ち方と容姿ですからね。そこから直すっていうのはいい心がけだと思います。というトミーさんなんですけど、早速どんな容姿なのか心の中までは見れませんから、容姿をチェックしてみたいと思います。こちらです。じゃん。これはニットジャケットだと思いますけれども、このカラーレスのちょっとこう上品なタイプのトリミングの羽織物ですよね。そしてインナーはフリルの白いブラウス。パールのネックレスなんかもね、お上品系の趣味でいらっしゃいますよね。ここまでは、37歳大人年齢という意味でもエレガントでいいのかなと思いますけれども、まずパンツ、これショートパンツ、これね、よく見るとチェックの柄です。これはね、ちょっと春というよりは秋ですね、または冬ですね。そして足元も当然タイツにブーツ。やっぱりこう季節感が春と冬が混在しているような、ちょっと忙しいね、曖昧なテイストなので、せっかくですから上に合わせて下も春らしくすっきりさせた方がいいのかなというふうに思いますよ。例えばタイツは脱ぐ、タイツは捨てる、ブーツも脱ぐ、パンプスに変える、またはショートブーツにする。そんな感じで春らしく、そしてトレンドを取り入れるといいと思います。このパールのネックレスも見てくださいね。よく見ると、ネックレスをしています。小さなあのチャームのポイントのネックレスをした上にパールのネックレスをしているんですけれど、これはどっちか一つでいいと思いますね。トミーさん的に37歳なので、パールのネックレス生かしで中のこのちまっとしたネックレスはいらないかもしれませんね。これはね、ちょっと OL さん2年生3年生ぐらいの25歳ぐらいまで、大学生から25歳ぐらいまでの子がするようなちまっとしたネックレスはちょっと年齢に合わないかもしれませんよ。そしてこのパールのネックレスのこの二重のこの2連の重ね方がちょっとオーバー。これは幼稚園の入園式のようなこの二重のネックレスの巻き方っていうのはちょっと老け。せっかくですから、一連はもっとチョーカータイプで首に短く、そしてもう一方は長く、そんな風におしゃれっぽくネックレスをあしらってみるだとか、120センチぐらいまでの長さだったら一連でね、するとかね、そんな風にした方がもっとよりおしゃれっぽかったかもしれませんね。お顔は37歳といえばね、もうちょっとたるみが来てもいい頃なんですけど、たるんでもいないし、違うわ、お化粧足りないわ。見てほら、ほっぺ大きく赤い。これはきちんと
適材適所なチークが入れられないってことですよね。まあ、天然チークなのかもしれませんけど、天然チークだとしたらここは北国じゃありませんからね。都会っぽいメイクをするべきですね。まあ、都会っぽいチークの入れ方は本紙をチェックしてね。まあそんなわけでね、トミーさんはまあちぐはぐよ。いいですか、トミーさん、一言言わせていただきます。ちぐはぐオブス。まあ季節感がね、春と冬が混ざっているちぐはぐ、そして色恋から遠ざかってなんていうちぐはぐ、そういう意味でもちぐはぐオブスなんですね、トミーさんは。というわけでね、トミーさんには大人っぽいシルエットを取り入れてもらいたいです。今日のスタイルを見たらわかります。ズドーンとしてますよね。これじゃあさ、体型がぐじゅぐじゅになっちゃった人の体型隠しスタイルみたいじゃない。そういう意味でもこれからまだまだ恋愛もしなくちゃいけないトミーさんなので、ウエストがキュッと締まっているような、絞れているような、そんな女性らしい、大人の女性らしいシルエットを身につけてください。